うん、ダメそうですね。点滅しっぱなしですね。いきなり。何もしないでバインドしますね。それからここの色が赤色なんですけれども、
モード1しましたので、早速やってみたいと思うのです。さて、モード1化しました。ディスアーム成功ですね。ちょっと風が強いんですけど、上げてみますか。おっとっとっと。5秒以内ぐらいの、おお、わかったわかった。こんな感じです。おお、風に流される。なんかこう、安定感はあれだな。マビッククローンの方があるな。高度維持がですね、安定しません。上がったり下がったりしますね。これは風とはあまり関係がないので、もうリアルレート1にしてこう上がっていっちゃうんですね、どんどんね。まあただモード1化したので比較的操作ができますね。これはマビックのクローンの方がよくできてるな。着陸はですね、右側のスティックを押し込むんですけど、結構難しいそれ。そっか。おやや。最後滑るね。